こんにちは、柴田です。今回はギブソンエクスプローラーのレビューです。この動画の主役はエクスプローラーなんですけれども、まあいろんなねギブソンのギターと鳴らし比べてエクスプローラーにどういう個性があるのかっていうのをですね見ていきたいと思います。まずスペックなんですけれども、マホガニーですね。ネックマホガニー、ボディーマホガニー、ピックアップはバーストバッカーの2と3が乗っかっております。重量はね 3.95、まあこれぐらいの重量感かなっていう感じですね。まあ重すぎず 軽くもなく。でペグはグローバーのものが乗っかっておりまして、バナナヘッドですね。取り扱い注意点としてはやっぱここですね。ここがね結構ね気使います。まあ、V もそうなんですけれども、ここがねこういう風に出っ張ってるギターってなかなかね使う機会がね僕ないんで、結構鳴らす時とかもねこう気使いますね。まあ、まずね生音から聞いていただきたいんですけれども、生音鳴らした感じはですね、レスポールのスタンダードよりもスペシャルの方にね、まあ、個人的には近いなという風な印象でしたね。では生音ね、まあ、ギブソンらしく重量感もありながらパリッともしてる、うん、いい音が鳴りそうな雰囲気がございますね。じゃあレスポールをね聞いてもらいましょう。全然多分ね雰囲気違うと思います。やっぱねスタンダードだとメイプルがね張ってるのがなんか感じられますよね。バチッと押さえられてるような感じの音、これがねやっぱね個人的にはスペシャルが一番近いなと思ったんですけど、やっぱね同じマホガニーというところで、まあ質感はめっちゃこれに似てますよね。まあ、こっちのはね硬い印象ですかね。さらに、まあ、この生音から感じられるのはきっとクリーン系はですねこっちの方がパキッとしてるんだろうなと。エクスプローラーの方が多分レスポールのスタンダードとかスペシャルよりはパキッとしてる感じしますね。 SG もね一応生音を鳴らしておきましょうかね。まあこれもね同じマホだけどちょっとね別物っす。やっぱなんとなくこうボディの薄さ、それがすごくね出てる感じがしますよね。重量感っていうかこう圧が少ないというか。ではクリーンからいきます。コントロールはですね3つあって、ボリューム、ボリュームトーンで、フロントボリューム、リアボリュームトーンです。さっぱりしてる感じ。ミックス。好かれるのも分かりますよね。ボフってならない。フロント、うん、フロントでこれですからね。ちょっとスタンダード鳴らしてみますかね。でスタンダードのリアル、うん、これはこれでねやっぱね
非常にいい耳慣れした感じの音です。ではスペシャルいってみましょう。こっちの方がね軽い、やっぱそれぞれにね良さがあってね、これはこれでいいんですよね。まあ、ジャンルでね大きく変わってきますよね。次 SG 行きましょう。より木な感じがします。一番なんかキーらしさというか材がしっかり出るのはねこの SG かなというふうな感じしますね。いやキラキラ感ありますね。いやいいっすよいいっすよ。では歪ませてみましょう。まあ歪ませてからがね真骨頂かな。シャープな感じ。レスポールもねシャープにはいかないと思いますよ。でフロント、やっぱいいっすねこのねサスティーン感というかこう突き刺さる系っすよね。ボディがでかいからかな、なんかね包容力がねすごい感じがしますね。でレスポール、ちょっとねシャープさが違う。感があるというかロックの中でもちょっとジャンルが違う感じがしますよね。ロックをさらになんかこう細分化されたような感じ、全然なんかね年代的なものもね違うような感じがしてきますね。こっちの方が生々しさが、見てみましょう。いや、本当ね、なんか同じロックの中でもジャンルが違うとかいうか、なんか年代が違うというかっていうところ。めっちゃ面白いですよね。同じギブソンの中でそれぞれにねここまでね色味があるっていうのもねまた面白いんじゃないでしょうか。まあ、近年ではねなかなかねこの変形ギターというものがあまり売れない時代にはなってきてるかとは思うんですけれども、やっぱ唯一無二な感じ、まあ、そのコア系だったりメタル系っていうのはねなくならないジャンルだと思うので、ずっとね人気はね保たれたまま続くんじゃないかなというふうなね感じがねしました。
ぜひぜひ千葉管楽器で見たらですね、試奏してみてください。ご視聴ありがとうございました。シュウマドでした。